世界バイナリーオプションスペシャリストの半前屋先生です。これはね、昨日今日からね、一つ設定でいいんですね。もう3万ぐらい今言ってますね。でもだからちょっと引かれますけども、5000引かれますけどね。デモで自動売買してるんですね。で、ライブでは禁止ですからね。で、この投資戦術で勝てる、めちゃめちゃ勝ってるんですね。でね、あと高速投資じゃなくて、たくさん打つ投資の方はね、今朝まではね、良かったんだけど、ちょっと置き換えてまた朝始まりますでしょ。投資会社、バイナリーオプション会社がですね、それから始めたらちょっとなんか稼げてないですね。で、ただ5分の方はね、同じ系統でね、多く投資する方法の方が稼げてるんですね。だ、そんなことで、今回お伝えしたかったのはこちらですね。月曜日からぶっ続けてやってるのは27,920円稼いでんですよ。めっちゃすごいですね。こちらはね、たくさん投資してる15分なんだけど、下にあれ負けてますね。でもうすごいですね。3万ぐらい負けてますね、これね。こちらは今朝始めたやつなんだけど、今3900円ですね。これは5分のバイナリーオプションなんですね。これもデモでやってまして、自動売買やってますね、完全にね。いくつも調整しないといけないんでね、パソコンは4台使ってましてね、真ん中でまた止めてるだけで、大事な仕様の、パソコンなんですよね。でこれ投資で、どっちか稼げるんでね、これ打ったばっかしなんでね、ちょうど下行ってるんで勝てそうでしょ、これはね。だからプラスになるんじゃないかと思うんだけど、 GBPJPY こちらはね、だからたくさん打ってるやつなんで、試験ですよね。それで稼げるかどうかは見てるんですけど、こちらの方は月曜日からやってる 60% の、1ピップス1ピップスでの投資なんですね。で、一般投資でやってるんですね。一般投資でいろいろ投資あるんですけど、ちょっとまた徹夜でね、それでね、すごいですね、これね。これだから2万3000ぐらいの稼ぎですね。だから10万ずつとしたら230万でしょね。10万ずつだと230万稼いでるわけですね、昨日から。だからこんなにいつも完全に稼げると10万ずつ投資できるでしょ。だからたった2日で230万の利益ですよね。これは大きいですよね。で、いつもこんな感じに稼げるかが問題なんで、まだ今週いっぱい見て、まだ来週いっぱい見ますよね。ね、これが僕はね、出してる1億円で販売してる僕のインジケーターなんですよ。その通り投資してるだけなんです、1個ずつね。これが1億円で販売してるのがね、型番が15MS タイプですね。もう15分足のバイナリーオプションをですね、1億円で今販売してますけどね、これですよ。このインジケーターがあればもう誰でも億万長者ですね。そういうものを僕は持ってます。で、他のシリーズ1億円で売ってますから、ぜひ見てください。稼げるとは分かりませんよ、こんなに。設定難しいんでね、これも偶然かもしれないからね。1日でだってね、1日で10万ずつで150万稼げるんでしょ。まあ2日でね。で、まあ時間はまだ9時10分なんですよ。9月25日火曜日ね、朝9時14分ですね。あ、これまた打ったんだけど。ああ、そっかそっか。さっきの勝てたのかな？わかんない。こ
ことになったかな、あったのかな、下にとまた落っこってきたかな、勝ったのかな、これ分かんない、いろいろ打ってきたんでね、ここたくさん打ってたんですよ。これ5分なんですね。これもちょっと面白いかもしれないですね。今朝始めたばっかしですね。どうだろう、押して怒っちゃったかな、負けちゃったか、どうか、まあでこっちの方がですね、27,920円ですね。すごいですよ、この稼ぎっぷり。あのね、あの私が発明したね、相関係数で求めてるんですよ。相関係数で普通シグナルでね、いい時期に、いい時期と相関化するのをいい時期にね、勝率を見てね、それでピップスを、平均利益のピップスを見てるんです。それに従ってどうこうさせてるんです、シグナルをね作ってるんですね。だからもう最高ですよね。あとこうか、こちらのものは、まあ、まだ始めたばっかしなんでね、まだ8時からなんですよ、1時間ちょっとなんで、4600円ですね。いや、元は取ってんですね。今、打ってるから、これが勝てば、もう、プラスになって、あ、6450円になったね、もうね。なったみたいです、6500円。もうプラスになってたですね。で、今、打ったからまた、ね、5450円になってるけど、プラスになってますね。で、まあ、こちらはまだ分かんないね。今日初めての設定方法だから。で、こちらですよね。月曜日からの設定方法なんですよね。こちら騒がしいけど、しょっちゅう打ってますけどね。これ負けてるから。で、まあ、10万、これもう本当に億万長者ですよ。1億円で売ってるんですよ、これ。ね。1億円だったら、買っていいですから。